じゃあこんにちは。さあ、ゆたかさん、はい、続いてはパリーグ編です。まあ、前回の動画が、開幕オーダー、まあ、打順、この選手に注目だよっていう、まあ、どういう組み方をしてくるのかね、はい、まあ、その意図とはみたいな、はい、そういうことをこう探っていくのって楽しいと思うんだよね。楽しいですね。オリックスからだろまあそうですね、パリーグも1位からなんで、まずオリックスからなんで。いや、難しいよ、オリックスは。これなぜ難しいかというとさ、はい、なんていうんだろう、いろんなタイプの選手があそこいるんだよ、はい、でクリーンアップっていうのは大体決まってるんだよね、うんうん、まあ、そうですね。吉田正尚と、あ、杉本と、はい、まあ、T 岡田だったりで、はい、ね、まあ、いるんだよ、はい、他はね、タイプがいろいろいるんだよ。だからどういう組み合わせをしてくるかって。なるほど。でその前後をどういうふうな組み合わせになるかってことですかね。後藤俊太が非常に今年オープン戦ではいい働きをし、絶好調なんだよね。はあ、4割。だからこれがこの選手を入れてくるのかとかさ。あ、この選手はじゃあ2番とか1番でもいいと思う。あ、1番でも、まあ、2番でもいいし、はい、だからタイプ的にはそういうタイプもできる。となるとじゃあ福田周平選手は出れない可能性もある。あ、それだけ後藤俊太選手がやっぱちょっと、うん、そうしたら、まあ、昨年は福田、宗で 1,2、はい、番で組んでたよね、うん、で宗がどうなんだっていうこともあるし、はい、だからここら辺はね、予想してもね、はい、なんかちょっとわからない。そうか、だから本当決まってるのはクリーンナップぐらい 3,4,5。 あと紅林ね、紅林がどっかの打順に入ってくると。まあそうですよね。でもこれ申し訳ないけどさ、はい、これ本当に予想が立たないんだよ。あ、そうなんですね。え、キャッチャーは誰でスタメン君ですか。うん、若月じゃないかな。選手ですかね。だと思う。いや、多分若月だと思うよ。そうか。最初はね。まあ、山本投手。若月だと思う。じゃあここも本当にどういう風な、誰がどこに入ってるのか。いや、だから状態のいい選手、悪い選手、はい、それと若手を絡ますのか絡まさないのかっていう。うんうん、でも山本が投げる以上やっぱ勝ちに来るだろうから、はい、ある程度やっぱ状態のいい選手っていうのを並べてくると思う、はい、だから俺はその後藤俊太っていう選手を入れてくるんじゃないかなっていうふうには思ってるし、はい、だからここら辺入るとまた昨年とはまたガラッと変わったようなスタメンになってくるし、はい、ちょっとわからないんだよね。いや、じゃあオリックスだけは本当当日、いや、だからそれだけ楽しみがあるということで。あ、そうですね、で選手も育ってきてるし、うん、はい、競い合ってる選手たちが遜色ないということなんだよね、はい、実力を持ってきてるということだから、うん、だからそれだけにそのスタートっていうのがちょっとわからないという。そうですね、うん、だからこのまま蓋開けるまで、はい、蓋開けた時に楽しみにしたいなって思う。そうですね、うん、あとこのね、後藤選手がどこに入ってるのか、そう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 、1番なのか2番なのか、どこなのか、そうそうそう、はい、注目です。さあ、続いてロッテです。はい、さあロッテ注目、はね、うん、松川、お、キャッチャーの、もうこれもう明言してるよね、はい、だからここら辺を何番に据えてスタートさせるのかというね、うん、豊さん的には何番スタートで、まあ、組み方があるからね、うんうん、まあ、井口監督はオープン戦の時6番とか、はい、そういうところで使ってたよね、うんうん、あともうちょっと下位にしたりとか、下位にしたり、はい、したりとかね。だから、まあ、まあ、やっぱりこうキャッチャーの負担とかいろんなことを考えると、はい、まあ、下位でもいいから、うんうん、まあ、スタートということでね、はい、うん、で高部、はい、これが一番を打つんじゃないかなっていうふうに思って。オープン戦もいいですよね、4割オープン戦も、はい、まあ、もともといいんだけどね、はい、やっと結果が出始めたという、うんうんうん、まあ、ここら辺、まあ、2番に藤原入れてくるのかな、はい、うん、で、中村、中村、はい、うん、で、まあ、アンティ、うん、まあ、レアード、はい、とか、まあ、まあ、大体決まってるんだけどね、そこら辺はね。そうですね。だから松川、はい、ね、ルーキー、うん、そんなに開幕が大切かって、うん、大丈夫かっていう人もいるけど、はい、だけどルーキーの開幕って一生に一度しかないんだよ。そうですね。そうやって阿部慎之助が使われたという。そうか、阿部選手もそうだったんですね、ルーキーの、ね、原監督が言ったらしいよ、長嶋さんに、はい、ね、慎之助をどうするってルーキーの時、うん、ルーキーの開幕ってこの1日しかないから、うん、
新之助を使っていきましょうって言ったらしいよ。あ、そうだなって。だから一生記念に残る日になるよ、松川は。そうですね。だってキャッチャーでルーキーで開幕スタメンって、スタートしたら史上3人目だから。阿部さんもうね、違う高校でね。あ、高校でね。あ、そうか。お前1955年まで遡らなきゃいけないっていう。そんな昔、そんな時選手がいたのかみたいな。いやでもこの時代になってそれは本当に価値あることだから。いや、そうですね、名誉なことだから。いや、そこを、まあ、ロッテという、ね、チームで勝ち取れるっていうのは、まあ、優勝をね、はい、争おうとしてるチームで、うん、それをその使ってみたいと思わせる松川の魅力っていうのがね、はい、素敵だなと思うよね。いや、もうだからそこの名前、そこのあの横断の中に松川こうっていう名前があって、うん、あとは打順がどこにあるのかっていう。まあまあ打順はいいよ、もう名前だけで。それはね、もう本当にね、はい、一生に一度しかない その日を迎えようとしてるわけだから、はい、ね。まあ、頑張ってほしいと思うし、どんな理由か応援のあれになっちゃったね松川選手のね、そうですね、まあ、あとは一番に高めが入ってくるんじゃないかなっていうね、うんうん、あとはもういつものような感じだから。はい、続いて楽天です。はい、楽天も何かも決まっているような感じもするんですけど、そらいやだから、うん、まあ、開幕則本でしょ。はい、でこれは安田をマスクかぶらせるかかぶらせないか、ここもですね。ここも一生に一度なんだ。こっちは大学出てるけどね。そうか、うん、でも一生に一度だ、はい、一度だから、うん、どうするでしょうか。まあ石井監督の性格だったらかぶらせそうですか。かぶらせそうだな、うん、いやお前、ね、あの安田ができないところは則本お前がしっかりリードしてやれっていうような、うんうん、そんな感じだと思うよ、うん、安田行きそうな気がするなあ。だからそこら辺が注目だよね。だからロッテと同様ですね、ルーキーがキャッチャー、うん、マスクかぶる、本当まあマスクをかぶるっていう。そうだな、はい、だから住谷選手ではじゃあないなさそうです。住谷はね、はい、もう困った時の住谷だ、うんうん、だから勝ってて終盤になった時に、うん、やっぱそこは経験がいるから、はい、だから住谷行くかなっていう、うんうん、感じはするけども、はい、スタートはなんか安田で行きそうな気がするな。打順的にはどこら辺にもそうなってくると、安田選手やっぱ打ってほしいキャッチャーに育てたいんだったら、はい、やっぱある程度その8番9番じゃなくて、うん、6番7番には置いといてほしいよな、うんうんうん、あそこもいいバッターいるからな、たくさん、まあ、外国人の絡みもあるしさ、はい、最初から外国人あそこも使うのかどうかっていうのがね。そうですね、2選手いますしね、うん、だから、まあ、そこら辺によってちょっと変わってくるかなというね、うん、じゃあ、ね、まあ、とにかくここもキャッチャー安田選手が見られるかどうか。まあそうだね、はい、楽天打順ちょっと注目です。はい、さあソフトバンクです。はい、ソフトバンクは打順的にどこ誰注目しましょう。あそこはさ、リチャード、はい、井上野村っていうのがいるんだよ、サードにいます、ね、これはまたね三者三様で、はい、魅力が全然違うんだよ、はい、だから誰を使うのかっていうね。どうすだリチャード選手ってファースト、まあ、ファーストでもいいよ、レル、うんうんうん、ファーストでもいいから、はい、そしたら中村が外野に持っていく、外野を持っていく、あ、柳田と栗原はもうほぼ決まり、はい、でレフトに行ったら正子、うん、は出れないという、まあ、そうなってきますよ ね、 そうだよね。でリチャード野村か井上かみたいな、まあ、井上じゃないな、野村だな、野村選手になりそうですか、うん、でショートが今宮なのか、はい、まあ、外国人なのか、で三森で行くだろうね、セカンド、ね、だから、まあ、ここら辺をどう打順を組んでくるかというね。いわゆるこのサードを守れるこの3人いい選手がいるよね。だから野村っていうのが入ったら、うん、多分1番で行くと思うんだよ。あ、野村選手入らなかったら1番はまた違ってくると思う。誰になる。あ、三森でしょ。あ、そうか、うん、だからそこら辺で誰を使うかによって打順も大きく変わってくるだろうし。そうですね、あ、だから楽しみではあるよね。ここはじゃあ本当開幕のスタメンサードが誰になるかによって
ちょっと変わってきそうだ、ね、まあ変わってきそうだよね。サード注目です、ね、サード注目だよ。はい、ソフトバンクはじゃあちょっとサード、うん、まあごめんねマッチの名前が出なかった。まあまあ、あ、そう、はあ、そうですね。まあでもそこは新旧ね、いろいろな使い方ということで、まあまあね、はい、ありますもんね。はい、はい、さあそして日本ハムです。わからん。これも誰もわかんないですよ。いや本当にわからないよ。全くわかんないですよね。え、近藤選手はちなみにどうだと思いますか？わからん。わからん。唯一なんか楽しくなさそうにやってるのが近藤なんだよ。俺の実力認めてくれよみたいな。そう、まあそうですよ。いやいや、もう一戦だからって、もう一戦って言ったら一戦だからね、ビッグボスは。そうですよね。今までの実績というよりも、うん、これからの日本ハムを、はい、をどうしていくかっていうことをビッグボスは考えてるから、はい、いや近藤お前そんなノリだったら使わないよみたいな、そういう感じだから。そうですよね、実力主義、うん、いやもう腹決まってるからね、ビッグボスの、うん、そうですね、いやだからもう実力主義、うん、ね、やる気主義、うん、ね、でもそういうポジティブ主義でいってるからさ、はい、だから誰が4番なのか誰が1番なのかってわからないし、ですよね、うん、ただやっぱ万波今川っていうのをなんかクリーンアップでは育ててほしいなと思うんだよね。じゃあ湯田さん的にはその開幕で万波選手、うん、今川選手を何番に据え、3番4番だな、万波選手、今川選手、うん、であと水野っていう、あ、水野選手います、ね、うん、はい、あれはやっぱり 1,2 番とかで使ってほしいよね。はい、だそのぐらいで、うん、あ、渡辺亮がいるわ、あ、いますね、はい、渡辺亮が何番なのかと、はい、清宮選手もいますけれども、清宮はスタートしないでしょ。スタートしないですか？多分スタートはできないと思うよ。そうか、やっぱオープン戦での内容は悪すぎるし、うん、まあ、もう一度ファームで鍛えた方がいいのかなって思う。あと、まあ外国人選手もここあるから、いやいや、そうだね、入ってきてる、だから外国人を何番に使うのかっていうね、はい、てかここだけは本当に全く分からないですね。だって分かんないよ、オープン戦やってたってお前もう分からないもん。まあ、本当そうなんですよ、ガラガラ、本当ガラガラ分、え、近藤8番打ってんじゃんみたいな、はい、ガラガラで決めて8番だったんですよ。苦渋悪いなあいつ、なんか、ね、まあ、切ない、いやだからまあそれもねやっぱ楽しみの一つだよね、どういう風に組んでくるのかって。そうですね、ただね、はい、ある程度やっぱり選手も落ち着かしてやらないと、ね、ポジションもそうだし、はい、じゃないといつまでたってもあっち行きこっち行きしてたら決まらなくなるよ、もう選手たちがバラバラになるよ。あ、逆に回なんかちょっと分裂みたいな、空中分解みたいな、うん、になっちゃうよって。やる気はあってても、はい、わーっての定着しないとさ落ち着かない、うん、だから落ち着かないといい仕事ができない選手もたくさんいるから、はい、それはある程度こう新鮮味があってね、うん、初めてのやるポジションの時こうやる気を出してくるけどさ、はい、でやっぱある程度やっぱこう経験させたら、うん、少し落ち着かせてやった方が俺はいいと思う、うん、なるほど、うん、少し安心して野球ができる。はい、分かりました。はい、最後西武です。はい、西武どうでしょう、注目の打順。まあ、注目はあそこ1番なんだよやっぱり、うん、で1番が決まるとある程度機能していくんだよね、はい、打線が、うん、鈴木選手、はい、これは今年の西武の目玉にもなってくるだろうし、はい、俺は期待してるけどね。あとやっぱり2番外国人入れるのか、はい、現在はやっぱもう一度上に上げて、あ、やらすのか。開幕はどうしそうですかね。まあオリックスそうでしょ、はい、山本でしょ、はい、高橋光成だよね。まあ、どうします、まあ、これはもう1点差勝負になるからさ、はい、だからやっぱ細かいことって俺は必要だと思うんだよね、はい、だから俺は源田を言って、うんうん、細かいことをやらせてあげたいよね、うん、そうですね、まあ、1,2 番だけでその細かいことをやるわけではないけどさ、はい、やっぱ立ち上がりっていうのにチャンスがあると思うんだよ、うん、お互いにね。だからそこに源田を絡ませたいよね、はい、うん、鈴木は若いだけ、うんうんうん、そうですね、うん、で山川は4番で決まりだよね。そうですね、うん、で3番森選手ですもんね。まあ、そうだね、5番3番、まあ、それか、まあ、5番に森を持ってくるか。あ、じゃあそうすると3番は誰でしょう。まあ殿崎でもいいし。ああ、殿崎選手、はい、おかわりも使ってくるだろうし。そうですね、おかわり君もね、うんうん、だからまあここら辺の打順の組み方、山本に対しての相性だとか、うん、
まあ、いろいろあると思うけど、まあ、ここら辺はやっぱこう最初は山本っていうことを考えると、うん、そうだな。だって大量得点にはまずならないじゃないですか。まずならないよな、ね、まずならないよな。エラーが絡んだりとかさ、うん、フォアボールが絡まないと、はい、まあ、フォアボールはなかなか考えられない。前に飛んでエラーっていうのもそんなには考えられない、はい、まあ、そうなってくるとやっぱ細かい作業、うん、足、そういうことが必要になってくるから、はい、まあ、源田2番を持ってくるかなとは思うけどね、はい、そうですね、うん、だここはだから2番に源田選手が入ってくるのか、はたまたその外国人選手なのかっていうあたりもちょっと2番注目して、まあそうだね、はい、はい、見ていきたいですね、はい、さあというわけで今日はパリーグの、開幕オーダーちょっと注目の選手と打順、まあやっぱ面白いよね、打順の組み方で一つでやっぱ勝敗が決まる可能性もあるしね、はい、だから本当にあの打順の組み方は注目してほしいと思うね。そうですね、はい、はい。